皆さんどうもおはようございます。今回も新三国無双4、難しいモードから始める、難しいモードで初期捨てから始める馬長の無双モード、第3ステージやっていきます。遊んでいきます。同感では勝利を収めるが、曹操を撃つまでと言ったんだから。そう、仲間は次々と俺の元を離れた。死に別れる、たを分かつ、傷つき疲れていた。そんな俺を生徒に出征していた劉備殿が迎えてくれた。俺は彼の下で将としての新たな道を見つけた。今劉備殿は兄弟の無念を晴らすべく呉に戦を仕掛けようとしている。その怒り俺にはわかる。いざこの槍で力となろう。まさか医療の戦い、医療か慶州。馬長殿、あなたは殿の心を汲んでくれていますが、この戦我が方に大義はありません。私憤に義はないこと、お忘れなきよう。殿が医療の地にて展開なさった広大な布陣、一見強大に見えますが致命的な弱点があります。敵が知者であればおそらく一瞬で私はゆえあって遅れての参戦となります。どうかこの絶望と隣り合わせの戦に勝利し、踏み出すべき明日を守り抜いてください。いきなりあのゴミがいらんことしよんか。鉄器戦ですね、武器は。で、武器がですね、絶影、遠玉、強族、真空、どれにしよっか。青龍弾とかのがいいかな、白虎より。なんかそんな気がするよね。よし。で、広いなこのステージ。あー、敷居高いな。どうしよう。俺今どこにおる、右下か。一見、主幹倒して反将を、とりあえず主幹倒して反将を倒す。さあぶっ飛ばすぞ。見事だ馬長。賛辞などいらない。拾われた恩我が槍で返すのみ。目バキバキやん、怖いって。そのような考えは捨てよ。今の我々は志を同じくし、共に歩む仲間であろう。仲間、この俺を仲間と。よし、行くぞ。何としても運長を叩き、孫権を討つ。お前のせいで、お前のせいで数々の仲間が死んでいくんだよ、この戦いで。いや、これマジ強いんよな。今度は負けるからな。敵将討ち取ったり。で、反将ね。俺がぶっ壊してやる。おい、我が軍の強さ思い知らせてやれ。攻撃スピードも3から比べたらだいぶ押しとるよな。強い。ようやく武器がまともになってきて、負けねえからな。強くなってきた。撃ち取ったり。いやー、絶対強いよ。拠点と手を巻く切るな。行くぞ。これにもう一丁勝ったんが欲しいよね。オッケー。次行くわよ。
女性がおるけん拠点潰して女性倒すか。賭けって今回どうやって成功するんやろ。よし、ジャンプすんなよ。大丈夫。OK。ああ、もうマジいらんこすんなって。こいつや、女性。よし、で上行って女性と誰だっけ、テーフ倒そう。鮮やかなお手並み。だいぶねこいつ護衛兵も強くなってきたよ。よし、次次がですね、俺どこにおるんかいね。俺がここにおるやろ。で両党がおって、カンネおって、主膳がおるけん、どう倒そっか。左から行こっか。おらおら、どう起き上がれ。やばい。主膳には指一本触れさせねえ。やばい。来よる。これは敵の計略なのか。やばいぞ。追いかけろ。俺たちも手柄を立てるぜ。修繕どこにおる。いやちょっと待って、これまずいな。これ家計されるな。俺が喧嘩の相手になるぜ。落ち着け。よくないよくない、あいつまず倒せ。こいつ多分家計狙いだろ。1本触れたぞ、かんねん。いいか。はい。ああ、来た。策は打ち破る。オッケー。波形、よし、波形阻止。絶影なめんなよ。強いやろ。ああ、よし。時は素直に聞かないと。敵将撃ち取ったり。へい。あばよ。よっしゃよっしゃ。これでどうしようか。これでどうしようか。リクソン倒した左から回っていくか。オッケー、家計阻止。3に比べたらだいぶ楽勝やな。2とかに比べても、まあ難易度が上がってきたらちょっと難しいんやろうけど、とりあえず今のところそこまで苦戦はしてない。激強じゃん。
よし、来い、拠点。いや、これね、マジで強くなってきた、馬長が。馬長が普通に強い、今。バケモン。じゃあ諸軍は核翼の陣を取りましょう。シュチシュチ、よし、激強。あれ、どこ行った？シュチ。敵将を討ち取ったり。待って、関東は関東賞金帝宝。わしを怒らせて。ちょっとさ、お前こっち来いや。いいのみっけ、いいのみっけ。強敵とは敵将を討ち取ったり。オッケー、よし、で拠点もついでに潰す。あ、強い、馬長が強くなった。敵将を討ち取ったり。待って、急に強くなったよ馬長は。やばいやばい、気持ちよくなってきた。このままで済むと思うな。激強じゃねえか。負けねえからな。敵将よし、打ち取ったり。最高、最高です。さあ、これで真ん中の拠点潰して、ビクソン倒して、孫権倒そう。まあでもこれぐらいのバランスがちょうどいいかもね。3はもう明らかにぶっ壊れすぎとったけん、これぐらいの難易度ぐらいのがちょうどいいかもしれん。で、多分周体も多分強いはずないよ、この感じやったら。馬長だけ相当変えずに周体だけ変えることはないはずやけん、わからんな。光栄の考え、あ、リクソン死んどるやん、知らん間に。来たぞ、わしらも攻めるのじゃ。なんか来た、援軍が来た。倒しに行こう、ついでだから倒しに行こう。さあ来いよ、ぶっ飛ばしてやんよ。俺が可愛がってるけん来い。はい、まあリアルな話、医療の戦いで大敗で、劉備もなんかそっから病かなんかにかかって死んだらしいけん、
本当にリアルにバチョウがこれぐらい強かったら結果は変わってたかもしれない、ね、バチョウがおるんかどうか知らんけど、リアルだったからね。はい、打ち取ったり。で、あと孫権だけか。リアルにそう、なんかね、かまいたちの芸人のかまいたちの山内さんがなんか言おった話で、なんか昔付き合った彼女と喧嘩した時に、何やったかな、なんか何やったっけ、チャリかなんかに乗ったまま彼女にこう叩かれてボコボコにされたみたいな時に、彼女がなんか怖いとかそういうのじゃなくて、その時になんか牙ってすごい強かったやなみたいな、関係ないことをずっと考えたみたいな話がね、多分ね、この牙の攻撃マジで強いんだよ、リアルにおいても。まずこっちの攻撃が届かんし、で上からされるけんさ、上から攻撃されるけん、その防ぎようがないけん、これがね、バチョがリアルにこれぐらい強かったら、いいよね、これ。激強なんですけど、オッケー。今は引く、今は引く、引け、げ、帰れ、撃ち取ったり。よっしゃ、ナイス、ナイス判断。さあ、これ終わったら昼ご飯食べよっかな、眠たい。勝つには勝った、バチコイ眠れ。私の胆力のため大きな犠牲を払うところであった。仇である孫権を見失ってしまったしな。ここは一旦国に戻り、軍勢を立て直すのが吉であろう。私も大義の意味をもう一度見つめ直したい。ふざけんなでめ、今さら、今さら生きんなよ。さあ、敵戦、標準、無双増加。ああ、いいな。でも攻撃8がついてるけどな。どっちがいいんやろ。あ、氷や、絶対強いやん。はい、じゃあそんな感じで第3ステージ終わります。ありがとうございました。お疲れ様でした。